のスリーというのはよしゃいぞ、弟です。はい、ということで今日はですね、はい、初解禁 OTA の完成版ルームツアー。キャルは結構何回もしてるからあんまり新鮮感はないかもしれんけど。そうなんですよ、まだ YouTube だってなかったよな。いや、そう、前回その俺が引っ越したて、うん、だからマジで何もない時、確かに何もなかったわ、何もない時に撮影したんですけど、うん、今回は完成版ということで、まあ完成ではないんやけど、とりあえず現状俺の家がどんな感じなのかをルームツアーしていけたらなと思います。はい、ヒカルも見てないとことかあると思うんで、あるかな、物色していただいて。確かに物色はしてないな。でしょ、うん、まあめちゃめちゃ汚いんですけどね。あ、男の家って感じやな。それってどうなん、褒めてる、それは褒めてもないし、けなしてもないありがとうね、その中途半端なんで今日はまあちょっと皆さん聞かないんですけど、そちらちょっとご了承ください。はい、マジで急に決まったんで。てか、ヒカルのやったっけ。ヒカルの家のルームツアーはやってないよね、ワンちゃん。やったよ、さすがに。え、やった完成版。俺やった記憶ないよね、みんなある。せーの、やってみよう。はい、それでは玄関でございます。はい、玄関入ってすぐこちら、キンメちょっと待って、いや自分の家なんよ。キンメ、これすごない、これ、ここはちょっとマジで初公開、どこにも出してない。確かに、ここ気がついたらこんなんなっててん。これヒカルが誕生日にあげたやつ、バズ・ライトイヤー。そう、これはね、可愛いからの、まあヒロアカ、鬼滅、ヒロアカと鬼滅混ざってるな。そうやね、ぐっちゃぐちゃやね。で俺さ、善逸が好きやからさ、うん、善逸を思う。あ、善逸多いな。そう、すごないこれ、映えですよ、もうこれ。これ何、どれ。あ、これソラっていう、あ、俺スマブラ、あ、スマブラのキャラ。そう、これもヒカル知らん。それは友達にふざけて買わされたよね。階段座ってめっちゃちょうどやな。あ、階段ね、確かにこのフィット感ね、うん、なんかこういうセットなんかと思って。確かにこちらはまあフィギュア置き、靴ですね。はい、上靴はあんまね、下やな、全部靴ですね。はい、ここら辺はでもちょうど埋まってるからな、もう買えない。同じ靴しか履かへんの。そうやね、靴ってあんまいらないよな。はい、って感じかな、玄関は。そうですね、はい、で次が寝室ですね。寝室でございます。ででーん、まあ寝室もベッドとか一緒やもんな、前の。そう、もうこれ持ってきたからな。でカーテンも持ってきたでしょ、って感じです。全室がおる、かわいいね、全室。ぬいぐるみさ、絶対さ、男の人暮らしにしては多いよな、うん、そうかな、褒めてもないけどでもぬいぐるみってさ、枕元に置いたら魂吸い込まれるらしい、うん、ダメやんじゃん。結構だから吸い取られてると思うね。でもね、ぶっちゃけ言っていい、俺ここでもう1週間ぐらい寝てないねんけど。俺ソファーでさ、パンピノと一緒に寝るからさ、うん、マジで使わん寝室。でもさ、疲れ取れへんで。そうだから痛いんよな。でもその痛いっていうのももう慣れてきたんよな。じゃあパンピノ、パンピノちゃんも遊びに来てます。てかさ、この部屋さ、ガチで湿度がやばいんよ、今。今だからブーって。あ、そう、これね、これがね、湿度をなくす除湿機。そう、除湿機。へー、めっちゃいいやん。90ぐらいいくねん、普通に。ここだけ、え、ここだけ。なんで？で、今は冷房つけてないから、ほら、55% 普通なんやけど、いつもね、冷房つけるじゃん、寝るときって、うん。湿ってる感じがして嫌なんよ、ここで寝んの。あのさ、一個言っていい？うん。トイレ行きた。ありがとうねー。はい、トイレ終わりまして、続いてトイレに行きます。ナイスだー。トイレは別に何もないよねー。はい、こちらトイレでございまーす。こういう感じです。はい。で、上にストックしてる感じですね。確かに。次、洗面台行きます。お、来ました。これさ、どうやって使うの？それすごいで。何これ、これなんか誰かの TikTok 見て買ったんやけどさ。うん、光も欲しい。試してみるね。うん、これ歯ブラシをさ、こうやってやって、ただこうやってドリンクバーみたいに押すだけで、うん、歯ブラ、出るんですよ。もうなくなってきたから、あ、出てきた。ずれてるよねー。ずれてるからねー。壁にどうやってつけてんのこれ。これシール、なんか吸盤みたいなやつ。そうなんや。そう、これめっちゃいいよな。そう、でもおすすめです。まあ、ここは特に何も映せないよねー。そこら辺は。ほんまに汚い、これ。なんで映せないからねー。汚すぎる。ちょっと掃除してほしいねんけど。いや、掃除するけど。あ、してくれんの。ありがとうねー。ここはまあ汚いんですよ。だから汚いっていう。そんな汚い？汚い。はい、で上はまあ靴下、タオル、あとポーカーがありますね。え、ポーカーちょっとひかる持って帰っていい？いらないよね。探しててん、これガチ？こんなとこにあったんか。あ、一応持ってきてん。やっぱポーカー女子としては一応持ってくわ。ポーカー俺やり方わからんからな。教えてあげるよ。ポーカーハウス行こう。行こうか。はい、こ
ちらキッチンです。キッチンに来ました。キッチンはですね、めちゃくちゃ汚いです。映せないよね。スイカを食べた残骸がすごいある。いや俺スイカマジでハマってんの。ほぼ殺人現場。おーい、冷蔵庫の向きがおかしいです。どう中は。中飲み物しかない。飲むスイカ案件ですか。違いますよ。普通に買ってますからね。うん、何もないな。おい、でこれね見て、冷蔵庫の向きよね。ここまでしか開かへん。そうやね、そう、そこまでしか開かない。これもう冷蔵庫コークしかなかったんよ。この中身やったら別にさ、大きく開く必要もないけどな、うん、まあな、確かになんか鍋とかさ、料理するんやったらさ、うん、ちょっと出しづらいけどさ。そう、これ普通さ、冷蔵庫さ、そっち向きやんな。そう、そっち向きやんな。こうなるってこと、こうやって、こう、こういうことやろ。そんな丁寧にやる。これも買ったんですよ、この棚。わざわざ、そう、棚なんかすごい壊れそうだ。いや、そうだよね。でもまあまあ高かったからね、これ。嘘、本当だった。うん、図工で作、自分たちで作ったみたいな。すごいな、これ。でも可愛いけどな、これ。うん、って感じですね。で、ポット、レンジ、で、こっちまあ引き出しあるんですけど、料理しやんから別にいらんやろ。うん、使ってるか、これ使ってない、絶対。賞味期限切れてるよね、全部。いや、もう、まあ、光る力持っていったからな。ここ、お菓子とかカップラーメン系です。うんうん、はい、初お披露目の。はい、こういう感じです。ほら、 YouTuber っぽくない？ちょっと照明とか。照明は YouTuber っぽい。何の照明はって。あ、ここにアクセサリーケースがあります。うわ、 Apple Watch もうつけてないんじゃん。あのね、そう、これ買ったんですよ、ヴィトンのね。これ充電器なくして使えねえね。え、やばくない？あの丸いとこ、やば。そうだ、ずっと使ってないって感じですね。こっちはゴミ箱とパンピノのグッズです。そしてもう一部屋あるわけですよ。これ開けたら結構広く感じんねんな、多分。あ、確かに、うん、はい、ということで開けたらこんな感じです。こんな感じです。パソコン系やな。はい、編集部屋です、一応。でも良くない？ぴったり収まってる。確かに、ここでいつも編集しております。はい、まあこちらはまあ帽子とかバッグ。確かに。立ってもらっていいですか？眼球が敏感で。なんで？何の限界？で、まあここ服ちょっとあって、はい、中です。汚いからね、先に言っとくね。はい、こちらです。まあここは服です、ここも。あ、なんかいい匂いする。なんか甘い。アイス溶けた？おはい、もう扱いひどいよね。私服買った？オタク。買ってない、一個も。マジ？うん、余裕ですね、マジで。そしてドレッサーですね。これ可愛いよね。おー。ここでいつもあの髪の毛セットとかメイクとかしてます。やっぱこういうの使いやすいよな。このさ、組み立てがやばすぎてさ。え、組み立て大変やった？やばい。めっちゃ大変やってん。友達でやってさ、もう6時間ぐらいかかってん。マジで？マジで。簡単そうに見えるけど。いや、組み立てはもう業者じゃないと無理やな。そう、マジで大変だった、これ本当に。時間かかるしな。ヒカル、こういうのさ、結構組み立ててからミスってることに気づく人や。いや、そう、わかる。俺も何回もやり直したもん。あ、やり直したんや。やり直した。え、そう、それが一番辛いよな。わかる。スムーズにいったらいいけど、みたいな。そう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 。しかもなんか自分で組み立てたやつさ、うん、絶対どっかちょっと歪むんよ。ああね。扉確かに確かに。なんか嫌やからさ。でも前俺ら伝説あるからな。イケアのクソでかいベッド自分らでやったからね。あ、やったな。夜中から。夜中。あれが一番しんどかったよね。しかもなんか引き出しちょっと歪んでたし。いや、そうやで。開かなかったしな、なんか。って感じですね。以上です。はい、こんな感じです。我のリビングは。割と俺は気に入ってるんですよね。やっぱ一番の問題点は掃除ですよ、なんか。うん、掃除してほしいんだけど。ナイスだ。これはやばいよ。マジ？よかったね、快感入れて。タンク5回分ぐらい触るんじゃん。やばいって、盛るなって。ガチ持ってないから。いや、ほんまにこれみんな多分入らないんだよ。おい、ヒカルもそこまで潔癖じゃないやん。うん、いや、そうやで、ヒカルも別にそんな綺麗好きじゃないよ。やけど、さすがにやばい。ヒカルの友達潔癖な子思うからさ。マジ？旅行行く時とかにさ、うん、いや、それはレベル高いな。その子からしたら、ヒカルんちもめっちゃ汚いって言われるけど。俺んち来たらどうなるかな。入らへん、絶対。その子の家入るときさ、一回全身コロコロされるから。ガチで。あ、もうじゃあ。お風呂入ってって言われる子は言われる。ヒカルは言われへんけど。いえ？じゃあ俺とかもうなんか、浴びてきてって言われるやん。でも除菌
スプレーみたいな。除菌、そう、体全身除菌みたいな。でもオタ君はさ、見た目は別に汚くないやん、うん、家が汚すぎる。ほら、しかもなんかこうパッと見綺麗やろ、うん、そうやねん、見た目だけやねん俺。まあだからあれでしょ、動画用にそうやって汚くしてくれてるってことでしょ。汚くしてくれてるって、光住んでないから。違う違う、あの動画的にそうやって行った方がおもろいからみたいな感じやん。ガチでやばい。で、光もさ、普段スリッパ履かへん、さすがに履いてるもんな。なんかちょっと傷つくよね。それはそれで。はい、という感じでみんなどうだったでしょうか。でもさ、初めてやん、言うて一人暮らし。ああ、確かに。そうだよ、俺本当に初だからね、一人暮らしって。それにしては俺的にはマシだよ。どういうこと？もっと汚い。いや、もっとひどいよ、普通は。普通はって何？でもね、友達とかもたまにやってくれるんよ、掃除を。だからマジで一人だったら多分もっと汚い。てか、お手伝いさん雇った方がいいよ。だったら友達にやらせるよ。はい、という感じです。どうだったでしょう皆さん、ぜひ感想を教えてください、はい、やっぱりこの家住んでるやん、うん、で光ん家行ったらガチで広く見えるわ。前まではさ、タワーマンションが広かったからさ、光住んでたしな。そうそうそう、光ん家行ったらさ、え、狭ってなってたよ、うん、もうやばい今、光ん家クソ豪邸。でもこの家も一応2Lやねんで。あ、一緒やん、じゃあうちと。そうやで、2Lでも十分じゃない一人で。まあ確かに。しかも男の人って荷物少ないからさ。いや、そうやねん。うちでそんな広い家なくても。そう、だからまあ俺的には本当にめっちゃ気に入ってるんで、うん、今日はこういう感じで終わりたいと思います、はい、ぜひ、OTA の家これ理想やなと思ってくれたら、高評価チャンネル登録お願いします。お願いします。ってことで、また次回お会いしましょう。以上、小田とタレでした。バイバーイ。